本日はお時間をいただきまして誠にありがとうございます。ソートと申します。မြန်မာ出身で28歳です。ペンロンコンピューター大学ではコンピューターサイエンスを参考し、2020年に卒業しました。2019年からインターンとして開発業務に携わり、卒業後も継続してエンジニアとして働いております。実務経験は約5年です。これまで日本向けの業務システム開発を中心に担当してきました。主に Java を使用し、機能開発、既存機能の改修、不具合調査、テスト対応などを行ってきました。また、Android アプリ開発にも携わり、API 連携やデータ管理、ログ確認、原因の切り分けなどを経験しています。問題が発生した際には、ログを丁寧に確認し、原因を整理しながら一つずつ対応することを大切にしています。2024年5月に来日し、現在は日本でエンジニアとして勤務しております。日本の開発現場では、報告、連絡、相談を特に意識し、状況を正確に共有しながら業務に取り込んでいます。これまでの経験を生かし、さらに技術力を高めながら、自社の開発に貢献していきたいと考えております。本日はどうぞよろしくお願いいたします。